では早速こちらのコーナーに参りましょう。初耳井戸端会議。このコーナーですね、毎週決められたテーマにまつわる話を各自持ち寄ってもらいましてトークをしていくコーナーでございます。本日ね、国際山岳デーということでテーマ山となってます。なるほど。山にまつわる会談はまた多いですから ね、 ですね。で、皆さんにずらーっとタイトル出していただきました。できるだけね話していきたいと思うんですけども、まあ富士登山とかね、峠もそうか、うん、白いキノコは牛滝さんの頭ですか、これ。違いますよ。白いキノコ。キノコちゃうねん。あ、違うね。ちゃうねん。ちゃうねん。さあ、ちょっとじゃあ怪談文化人の板子さんからして、はい、なんか気になるタイトルとかありますかね。やっぱり峠のドライブかな。王道だから逆に聞きたいですね。ああ、確かに。そうか、峠のドライブって王道ですね。王道ですよね。これどなたでしょうね。私です。私。おお、私。志村けんさんみたいな感じでしょ。私です。私です。これね、すごい峠を攻める先輩からもらった話なんです、うん、みたいなことをね、こう聞かせてもらって、うん、その昔ですよ、その結構そのね走り屋みたいなね、はい、こう峠を攻める先輩がいたらしいんですね。で、ある日こう、また峠攻めに行こうと思ったらしいんですね。で、その日がたまたま台風が関東直撃して、で、それが台風が去った翌日か2日後ぐらいで、で、天気安定してるんでちょっと峠行ってみようみたいになったらしいんです。で、その日ね、千葉の方のとある山の方をこう攻めたらしいんです。で、だいぶねこう上の方までこう進んでって、で、なんかねこう車運転しててちょっと気になる音が聞こえてきたんですって。で、その音っていうのが、こう車を運転してると聞こえてくる音ってあるじゃないですか、うん、エンジン音だったり、はい、で、ちょっと窓を開けてたりしたらそのね風の音だったりとか、こういろいろな音があるんですけど、そういう自然に聞こえてくる車を運転してる時の音以外の音が気になるんですって。その音っていうのが人のね喋る声というか、っていう、もう完全に声なんですって。で、人の声がなんか混じってるぞと、何これと思いながら、で、自分はねこうスピード出して峠を攻めたいんですけど、この声が気になるから徐々にちょっとスピード緩めてって、うん、で、あるこう峠とかだとこう U ターンするためのちょっとスペースあるじゃないですか、こう山の道とかだと、で、そこにちょっと止めて、何の音だと思って、これ気になるなと思ったら、そのっていう声が今度その車の前から聞こえてくるんですって。止めてるの、止めてるのに、え、何これと思って、で、うわ、これちょっと怖いなと思って、で、これもうこの先に行ったらダメなんじゃないのと思ったんですって、うん、だから U ターンして戻ってった。で、家帰るまでに一回コンビニ寄ろうと思って、コンビニに車を止めて、で、コンビニに入ろうと思ったら、これもよくあるオチだなって俺思ったんですけど、手形がついてあったんですよっていう話だと思ったんですけど、うん、この手形がついている場所がそのフロント部分のところにブワーついてたんですって。で、この方思ったのが、なんで前の方だけこう手形がついてんだろうなって思ったんです、うん、翌日車洗車して、で、たまたまそのニュースをね、こうね、見てた時にその報道があったんですけど、自分がその峠を攻めに行ったその山で土砂崩れあったんですって。自分がこう攻めてたその先の道で土砂崩れがあったんです。その日に、その日に、自分が U ターンして戻ったその後に、U ターン戻って、だからその前の方に手形がいっぱいついてたってことは、これ以上進んじゃダメだよっていう、教えてくれたんですよっていう話です。心霊スポットとかね、そういう山とか行って、はいはいはい、霊に会って怖かったっていう話で終わるじゃなくて、助けてもらったっていうパターンだったの、俺珍しいと思ったんですよ。普通でそこからもう逃げるようにこう帰ってくるから、後ろの方に手形がついて、おいお前待てよってパターンなんだけど、前なんですよ。くんだ、危ない危ない危ないって、だからそのモゴモゴモっていうのも、もうダメ、この後危ないからっていうのを多分誰かが教えてくれたんじゃないの。すごい面白い。後ろと前でこんなにも意味合いが変わってくるんですね。ね、面白いです。興味深いですね。山のなんか神様みたいなもんなんですかね。幽霊じゃなくて。ああ。
です。山ってやっぱ不思議なこと起きますよね。どんどん行きましょうよ。はい、ねえ、どうですか響さん、何か気になる話とか。そうですね、ちょっといろんなテーマがたくさんあるんですけど、僕パッと気になったのが屋久島の山姫。本当だ。っていうんですかね。これ僕ですね。え、屋久島行きましてね、うん、縄文杉ってあるじゃないですか。はい、そこはちょっとしんどいんで行かなかったんですけど結構歩くんですよね。結構そうそうそう、普通行けよって言わないで、そこは行かなかったんですけどまあいろんな観光はしたんですけどね。その屋久島に、まあ、僕じゃないんですけれども、40年前にその縄文杉を見に行ったっていう方がいましてですね、でその方が、まあ、家族で行ったと。で当時、その方は20代だったかな。でお父さんとお母さんとあとガイドさんと4人で行ったのかな。で当時ってまだ舗装もされていないというか、その縄文杉までの道ってあれ往復10時間ぐらいかかるんですよね。ね、今だったらちょっと舗装というか歩きやすいようにはなってるんですけども、当時は本当に山道でリボンだけを頼りに進んでいくんですよね、うん、で縄文杉までたどり着いて、あ、よかったねと。で帰り道ですね、もうちょっと疲れたなと、お父さんお母さんも疲れたなということで山小屋で休憩するんですよ。でお父さんがちょっとトイレ行ってくるって言って山小屋の、まあ、横にある、まあ、簡易なトイレでトイレしてくるんですけども、戻ってきたらなんかヘラヘラしてると。なんかお父さんがずっとヘラヘラしててなんかポワーンってなってるんですよ、うん、でお父さん大丈夫って言ったら、あとちょっとだから歩けるって言って、もう大丈夫みたいな感じで、じゃあ行こうか、あとちょっとだから頑張ろうって言って山小屋出て下り始めたら、急に霧が出てきて目の前が見えなくなってリボンが分からなくなるんですよ、うん、で道に迷って、で先導してくれたガイドさんももう見えなくなって離れ離れになっちゃって、でどうしようどうしようってなって、まあ遭難しかけるんですけれども、結局ガイドさんが後から助けに来てくれてというか、で山を降りれたんですけれども、この屋久島に山姫っていう妖怪がいましてですね、山で出会うと、まあ、帰れなくなる、山を降りれなくなるという妖怪で、特に山姫すごい美しい女性らしいんですけれども、うん、山奥に現れて、で目と目が合うと微笑みかけてくると、うんうん、それに対して微笑み返したら山を降りれなくなるという妖怪なんです。で、お父さんね、トイレ行ってからヘラヘラして戻ってくるわけですよ。なんか見たのと。ならお父さんが、いやなんかね、なんか可愛い、なんかね、可愛い女の子がいたような、いなかったような、みたいな、なんか変なことを言うてる、うん。ちょうどね、その、いろいろ写真をその方はいっぱい撮りながら歩いてて、撮りながら戻っててしてたんですけど、その山小屋があった近くで写真を撮ったら、あの五兵衛っていうんですかね、あのビラビラの、ああ、はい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 、がなぜかこの木と木の間に映ってて、これがもしかしたらなんか山姫っぽいなんかなのかなと。そしてお父さんはそれを見てなんかこう取り憑かれてしまったのかというか、微笑み返してしまったのかということで、急に霧が出て降りれなくなったのかなと、まあ、結果ガイドさんが、ね、助けてくれたからよかったけどというお話。でも屋久島って結構あれでしょ、遭難してる方すごいいるんでしょ。めちゃくちゃ多いです。あんまり発表してないだけで、そう、あの特に昔っていうことですよ ね、ね、でだからその見つかってないご遺体とかも、かなりある、ね、昔はたくさんあったみたいですけどね。そう、谷さん、なんか次ちょっとなんかこれ気になるタイトルあったら。なんやろうな、もう単純に山なのにスイカってなんだろう。確かに確かに、いや気になるな。多分おかしいね、そのスイカ出す人ね、まあ、僕なんですけど、ね、いやいや、これでもちゃんと山のお話です。でこれね、登山する方からすると、あ、スイカ、はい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 って分かる話なんですよ、これ。まあ、僕オンラインサロンやってまして、そこの女性の方に本当つい先日聞いた話なんですけども、この方がですね、以前3人で登山に行ったと。でこの山っていうのが日本の屋根と言われるような結構こう険しい登山だったらしいんですね。で3人のチームなんですけども、どういうチームかっていうと、1人がねベテランの男性の方で、僕に話をしてくださった女性の方が割と中級者で、あと新人の女性の方っていう、まあ、上級者中級者初心者みたいな感じだから、そのベテランの男性が初心者の方をまあこうケアしながら前を行って、中級者の女性が後ろからついていくみたいな感じで山登ってったんですって。でしばらくこう登ってると、上の方からおじさんが下山してきたと。で僕も知らなかったんですけど、登山時の暗黙のルールで下山が優先らしいですね。
っぱりほら登ってる方ってまあすぐ止まれるけど下山の方でちょっと止まるの大変じゃないですか。だからこうやってこう狭い道でこうすれ違う場合は登ってる方が道譲る、下山の方が優先だからってことらしいんですけど、上からこうおじさん降りてくるから、あ道譲ろうかなと思ったらおじさんがもう自分からパッとこう避けたんですって。下山優先なのに、ね、道譲ってくださって、しかもニコニコしてて、あ優しいおじさんだななんて思ったから、こっちもその女性も、あすいませんありがとうございますなんて言って、ではいはい気にしないでねなんて、頑張ってねなんて言いながら、すれ違う時に女性に向かって言うんですって、あんたの後ろにスイカがついてきてるよ、気をつけてね、絶対何があっても答えちゃいけないし、絶対何があっても振り返っちゃいけないよって言うんですって。でスイカって意味わかんないでしょ、このスイカなんですけど、スイカってこの登山者の皆さんの隠語なんです。何かっていうと、山から滑落して亡くなってしまった人のことをスイカって言うんですって。わかります意味。やっぱりこう落ちてしまいます、そうなると頭がパカッてこう割れて、まさにスイカのようになってしまう、まあ、メロンっていう場合もあるんですが、まあ、滑落して亡くなってしまうことを隠語でスイカというと、え自分の後ろにスイカがついてきてる、怖いと思うじゃないですか。で要は山って、まあ、勘が鋭い方も多いから、あなんかそういうちょっと見える方で注意してくれたんだな、じゃあ気をつけようと思って、で、まあ、ありがとうございますみたいな感じでこう登り始めたと。スイカついてきてるってなんだろうな。で途中結構険しい道に入ったんですって。でみんなでこう慎重に慎重にこう登ってたら、後ろの方で男性の声でちょっとペース早いから待ってよって聞こえたんですって。誰後ろって誰かいたっけみたいな。ペース早いから待ってよ、えでも前にも誰もいないし、自分たちに言ってるわけないし、同じチームじゃないから聞こえたよなと思ったら、ザッザッザッってこう足音が聞こえる。これスイカなんじゃないかっていう、うん、さっきね振り向いちゃいけない、うん、あじゃあこれ何なんだろうか、ええでもどっちどっちどっちと思った瞬間に、急にズルッと音がした後、あズシャッと音が聞こえたんです。誰か落ちたと思ったんですけど、前の二人が無反応なんですよ、うん、じゃやっぱりスイカ亡くなった例だったんだ、自分だけ聞こえてたんだ、振り向かなくてよかったと思って登って、で少ししたらまあ山小屋があったからもう言うわけですよベテランに、うん、ちょっとさ、ね、今日の下ってくるおじさんがさ、私の後ろにスイカがついてきてる、絶対何があっても答えちゃいけないぞ、振り向いちゃいけないぞって言われた時に、さっき後ろでわーって誰か落ちたんだけど、あれスイカなのかな、スイカじゃない、俺たち一切誰かがいたとか後ろからね、なんかこう落ちた音聞こえなかったから、うん、っていうかそれ誰に聞いたって言ったっけ、だからその上から下ってたおじさんだけど、いや今日誰ともすれ違ってないじゃんってことなんですよ。だから、まあ、そのおじさん自身もだからこの世のものじゃなかったんですけど、うん、2つ考えられるなと思って、このおじさんもスイカかもしれないし、うん、あとなんかねちょっと面白いなと思ったのが、山ってやっぱりね亡くなった方がこうね上に行ってっていうね、まあ、そういう場所だったりするじゃないですか。登ってく人ってまだ成仏できてない人で、下ってく人ってそのね、ああそ役目とかそういう成仏を終えて、はいはい、まあ、こう割と成仏できた例なのかな。だから登ってた後ろの人はスイカだけど、降りてきてたおじさんは成仏できた例なのかなとかね、いろんなことをちょっとね考えるなって話だったんですけど、でもさっきの谷瀬さん の, あの山姫も、はい、コンタクト取るとダメなんですよね結局。あそうですね、そうそう、うん、で興味深いと思ったのがさっきの島田さんの話で、見ちゃいけないっていうおっしゃってたわけじゃないですか、だから結局見てしまうと引っ張られちゃうっていうのが、もしかして結構山のその怪異というかにちょっと多いのかなと聞いてと思いましたね。確かに山って昔からね、なんかまた人外なるものみたいな、ね、はいはい、場所みたいなことでちょっとこう不思議なものがいるんじゃないかとかって言われてる場所ですもんね。だちょっと言説ってあれですけど、この一般社会とまた違うなんか特徴っていうのがあるのかなっていう気がしますよね。文化人からするとどうでしょうか。はい、あの谷川岳のこと僕調べてるんですけど、はい、全く関係ない階段の本じゃない谷川岳のこの登って遭難した人の話があったんですよ。ですごいなと思ったのが、山ってほとんどそうなんですけど幽霊じゃないんですよね。
何見るかって言ったら、その人遭難しそうになって3人ぐらいでバシュッと吹いてるね、崖のところになんかリバーブっていうかぶら下がる感じでやってたんですね。そしたらそんなこと絶対ないのに横からお茶があるよとか、あとこっちに来いよって声がぺっくるんですね。だから要はその事故を誘おうとするような、でそれがその人たちだけじゃなくて他にも谷川だけでやっぱりそうなった人はそういう風に誰かを呼ぶって話をいっぱい書いてあったんですよ。だからなんか幽霊とかじゃなくて山にはそういう悪いものを騙そうとするものがそういうかみたいな、あかもしれないですね。そうなるとあの神隠しの山っていうタイトルがあるんですけど、うんうん、まさにねそういう誘い込むみたいな話じゃないかなと思うんで、神隠しの山とか聞いてみたいんですけど、これ私なんですけど、はい、いや一連聞いてて、いや確かに共通するなと思った話なんですけど、このお話がですねめぐみさんという女性から聞かせてもらったんですよ。でその方地元が四国の山あいの集落なんですよね。で中学の時に年の離れた弟がいたんですけども、その弟と二人で家の近くのとある山に、散歩に行ったらしいんです。まあ、午後の夕方近くの時間してましたけど、で気がついたら結構山の奥深いところまで歩いてたんですよ。でそろそろ帰らなきゃねみたいな話を弟としてたら、弟が突然お姉ちゃんほらあれってこう森の奥を指さすんですよね、うん、でめぐみさんが何ってふっと見たらですね、この木々の間からお母さんが立ってるんですよ、うん、でお母さんがこう右手上げてこうやってこう手招きしてるんです、うん、でめぐみさんがあお母さん来てくれたって言ったら、弟がですねこのめぐみさんの腕をぐーって掴んで、お姉ちゃん違うって言うんですよ。でめぐみさんがいやいやほらでもお母さん来てくれたよって言ったら、弟がさらに腕を掴んで、お姉さんそれ違うからって泣き始めたんですよ、うん、でなんでって言ってめぐみさんパッてまた森の方を見たら、そこお母さんいないんです。え3メートルぐらいの巨大な黒い棒があるんですよ。でと思ったらその棒からニョキニョキと右手が出てきてこう手招きするらしいですよ。でそれ見て、まあ、弟は分かってたんでしょうね。めぐみさんも弟と2人で絶叫して家まで逃げ帰ったらしいんです。で当然お母さんに言ってもそんな山には行ってないと言うんですけど、これ後々分かったんですけど、その山名前聞きましたけどちょっと伏せますけどね、もともと神隠しの伝承が昔から伝わる山らしいんです、はい、だからもしかしたら私それの正体みたいなものに触れてしまったのかもしれないっていう話を聞かせていただきましたね。面白い興味深いな。弟くんいてよかったですよね。いやそうですね、一人だったらいや連れて帰ってましたよね、ただその木何なんでしょうね、棒状のその真っ黒な巨大なものがまず見えたらしいんです。でそこから腕が生えてきて手招きしてっていう形で、最初はそれがお母さんに見えたってことですね。なのでこう一連今日お話ししてきますけど、やっぱこう誘い込む何かっていう、確かに確かに、でやっぱ見入られるとちょっともう危ないってことです、そうですね。はあ、ちょっとこうねやっぱ山って不思議なことがたくさん起こるんだなっていう、そうですね、響さんどうですか、これも聞いてみたいなみたいなそうですね、いやなんかこうタイトル的にこれ引かれたのが岩手の山間部、はい、あ、うん、私です。千代子さん、はい、あの岩手の紫波町っていうところがあるんですけれども、ここのある狭い集落の中で似たような不思議な体験する方がものすごくいるっていうことで、面白そう、ね、あの一つの話だけじゃなくってなんだか似た話、親戚とか友達がもう同じような似たような体験をするのが密集して同じ地域で起こってるっていう話なんですけど、でこの紫波町に火葬場が一軒あるんですけれども、この火葬場周りが山なんで真っ暗なんです、夜になると。である時仕事帰りにこの火葬場の近くを車で通りかかった時に、何気なくこの火葬場近くの暗闇の中パッと見たら、確かその辺りってため池があった場所なんですけども、うん、そこで全裸で一人の男性がなんだかこう体を洗っていると、うん、何か出たと思って何やってるんだろうと思って見ていると、なんだかバシャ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 の泥水を体に浴びてるんですね、うん、あこれはどうやら幽霊とかそういったものじゃなくて人間だと、うん、しかもものすごく寒い日だったんですよ。何やってるんだろうってしばらく見ていたんですけど、ちょっと心配になってしまって、周りに人もいないし一人で何やってるんだろうなと思って、あの何やってるんですか大丈夫ですかって言うと、パッと振り返って、いや知って
出ました、ここ温泉が湧いたんですよ。こんなところに温泉湧くなんてもう本当に気持ちがいいんで、あなたもどうですかって言いながらドロッドロの水をこうやって浴びてるんですよ。だからいや、あなた化かされてませんかって言った瞬間にその人がハッてなったんですよ。でくさーって突然くさーって怒り始めて、くそってくさーって突然怒り始めて、じいさんに昔聞いたことあった、この辺り化かされるっていうのを聞いたことあったんだって言った瞬間、急にカタカタカタってくれて、寒い寒い寒いって言って、そもそも忘れてたんだ。それで服を着て上がってきたんで送ってってあげたっていうのが一つあったんですね。でまたちょっと離れたところ、山の中に山菜採りに行った男性がいるんですね、うん、でわらびとかゼンマイがすごく取れる地域なんで、もういろんな方がそのシーズンごとにカゴを背負って積みに行くんですけど、ある時山菜採りに一人でその男性が行ったんですけれども、夢中になってこう背負いカゴに山菜を入れてって、うん、そろそろお昼ご飯にしようかなと思って、さあご飯食べようってパッと顔を上げたら川の中洲に立ってるんですね。さっきまで山の中に立ってる、ザーッとなってて、はあ、もう濁流でもう飲み込まれそうになりながら、わあやばいやばい、で岩場にこうガシッと捕まって、どうしようどうしようって言った時に、ふっと昔おじいさんから聞いた話を思い出すんですよ、うん、山の中に入る時にタバコを必ず持ってけって言われてたんですね。でそのことを思い出して、もう飲み込まれそうになりながらポケットの中からタバコを出して一服その中でふっと吹いた瞬間に元の山の中に戻ってたっていうことがあったんですね。それが紫波町のほんの狭いエリアでもっといろんな話があるんですよ。だからきっとあの辺りにはちょっとその山って神々だったりいろんなものが住んでるって言われてますけど、妖怪的なものとか、あとはタヌキやキツネみたいな、そうね、うん、そういった人間をこう遊ぶって言いますかね、一緒にこう化かしている何かが存在するんじゃないかななんて。ただこれどちらも命に関わってきそうな、ね、もしね玉池でもね気づくの遅かったらもう多分溺れてしまうとか、うん、もうね凍え死にますね、凍え死んだり、うん、特にもう濁流の方とかもね、うん、っていうことで、あでも濁流は幻だったでしょ、幻でした、幻です、もう山の中で川も全然近くいなかったのに何に見えてたでしょ、でもなんか異界に迷い込んだ時にそのタバコを吸うとか火をつけるといいとか、なんかこうトリガーになるものを作ってそうするとこう元の現世に戻れるみたいな話も聞いたことがあるんで、それのもしかしたらオリジナルかもしれないですよね。あ結構そのタバコやめられない、ね、あの霊能者さんがこれはね魔除けに効くからね私はあえて吸ってんのよとかって本当かもしれない、本当かもしれない、本当かもしれない、効果あるのかもしれないですね、うん、だからそうおじいさんとかから聞いた昔から聞いてた話だっていうことをおっしゃってたんで、この辺りにはタヌキとかそういったものがいるからこういったアイテムを持ってけっていうのを言われてたっていう、うん、狼もそうですからね、うん、狼がついてきたタバコ吸うって話が確か昔話でありましたね、一服吸ってたらもうついてこなくなった、やっぱり煙は煙、うん、火煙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 なんでしょうかね、煙か、うん、霊能力者ほんまなんですね、じゃあかもしれないですね、ここタバコやったらいいんですね、やばくなったら回し吸いしてみる、そういう場合電子タバコってどうなんでしょうね、聞かなそう、それが僕一回これ話したかもしれないですけど、池袋で僕一回異界に迷いかけたんですよ、車でね夜の10時半ぐらいですよ、マジで池袋この山手通りか明治通りか忘れたんですけど、うん、大きめの通りを、うん、帰ってたんですよ、うん、で帰ってて信号待ちしてる時に気づいたんですよ、周り車も人もいないんですよ、うん、怖い怖い怖い、池袋でしょ、うん、池袋がちょっと走ったところです、うん、あれと思ってちょっと怖いなと思って、うん、何これってなってすごく怖くなったんですね、でこういう時どうしたらええねやろうっていろいろ考えたんですよ、で僕の頭の中には U ターンしたらいいんじゃないかと思ったんですよ、同じ道を行っててずっと迷い込んでたら引き返したら戻れたとか、うんうん、そういう話僕いかに迷い込んだパターンでもらったことあるんで、うん、あこれ U ターンしようと思ってしばらく走ったんですよ、5分ぐらい、5分間マジで車も人もいない、で、あ U ターンできるとこあるって思ったんですけど、この U ターンをしようと思った時に僕も怖いんで、うん、タバコを吸いたかったんですよ、でも僕電子タバコなんですよ、だから電子タバコこう入れてこう吸いながら U ターンしたんですね、うん、そしたら U ターンした瞬間に車がブーンって走ったんですよ隣、どっちか分かんないんですよ、
U ターンが効いたのか電子タバコが効いたのかどっちか分かんないんですけど、だから俺電子いけんちゃうかな、電子いける電子いける説いけ、でも電子いけたら面白いですよね、煙が出れば何でもいいですか、ね、煙が出たらいいんじゃないかな、あれ水蒸気だったらするんじゃないですか、うん、電子だとそうなんですよ、あじゃあ煙じゃない、ついてない、そうか違うのか、何でもいいのかな、本当にね車がブーンって走ってってそれと同時に歩いてる人が見えたんですよ、こんまってもう本当にもののね5分ぐらいの間に一瞬だけなんですけど、面白い、あのあたり人いっぱいいますし、ね、そうなんですよ、タバコもほらなんかハイライトとかセブンスターみたいにニコチン多い方がいいんですかね、きつめのね、きつめの成分1ミリとかあんまりいっぱい吸わないとって感じだったね、ピースがいいですね、じゃあね、ピース強いよね、ピース強いよね、24、はい、24まあ電子もいけるかもしれない、そうなんですよ、だから俺は電子いけるんじゃないか説にかけてるんですよ、ちょっともう一回同じとこ走ってもらってちょっと怖いんですよね実験していただいて、はい、また皆さん何かね、はい、これ知ってるよとか、うん、電子いけたよいけないよとかね、うん、話だったら教えていただきたいと思います、うん、お願いします、以上、初耳井戸端会議でした。初耳会談イベント開催決定、今年は初の大阪開催、ここでしか聞けない裏初耳会談、テレビでも YouTube でも聞けないヤバい話が続々登場、最近出てきた人なんです、番組レギュラー陣に加え豪華ゲストも緊急参戦、さらに番組史上最大の重大発表も、今年は大阪でおののけ、昨日の6月9日が傘の日なんですね、ロックの日とかなんかありますよ ね、で本日のテーマは、雨、雨、雨、やっぱりこう幽霊と湿気、雨なんてのはセットとかね ありますからね、いろいろ話があるんじゃないかと思いますけども、これだけずらーっとタイトル、はい、出していただきました。じゃあ一つ目はじゃあマリコさんに何か気になるタイトルあったら選んでいただいていいですか、牛蜜時のコンビニ、牛蜜時のコンビニね、これね僕なんですよ、これ僕が昔ずっと夜勤コンビニでワンオペで働いてたんですよ、うん、月の半分15日コンビニ夜勤入ってました。でそれっていうのを、年っていうか1年で考えると180回僕はコンビニのレジに入ってることになるんです、でこれを僕はワンオペで15年間やったんです、っていうことは 180×15 でこれ2700回なんですよ。で2700回、1回の勤務で来るお客さん約100人なんですよ。これ考えてみて僕は27万回レジを打ったことがある男なんですね。面白い。でそうなってくると変なお客さんいるよねっていう話なんですよ、うん、めちゃくちゃ雨が降ってる時でした。夜勤をやってまして、でワンオペなんで一人でね寂しくレジ打ってるわけですよ。でだいたい深夜の2時3時打ち蜜時だったんですよね。外がものすごい雨降ってるから、今日お客さん少なくて楽だな、こういう時は助かるわ、ちょっと本とかでも読んでよ、レジでもう本普通に読んじゃってたんですね、うん、本当は良くないですけどね。そしたらピンポンピンポンピンポンで来店のチャイムがあって、うわこんな時チェって言っちゃいましたけど来るのかよみたいな思ったら、入ってきたお客さんが女性なんですけども、びっしょ濡れで来てるんですよ。雨の中傘さしてないで来てるんですよ。もう貞子いるじゃないですか、うんうん、もうこの貞子みたいに、ね、こう髪が目の前バーって垂れてて、このような状態で普通に歩いてくるんですよ、はい、うわやばい客来たと思って、もう他に同僚の人がいないから助けてもらう術がないわけです。そしたらそのお客さんというか女性がふーって来て、僕のレジの前にふーって来ちゃったんです、はい、うわ喋んなきゃいけないと思って、いらっしゃいませって一応声だけかけたんです。そしたらこの状態ですよ、髪こんあってるじゃん、この辺にお地蔵様ってありませんかって言われたんです。お地蔵様、あはい、ここを出てこう行って曲がって行って、ここ行ったところお寺さんがあって、うんうん、そこに六地蔵が実際にあるんで、その場所を僕は丁寧に説明したんです。でそしたらありがとうございますって言って、また普通にコンビニの入り口から出てって、雨の夜道とか街にその女性は消えていったんです。で時計見て深夜2時半と3時ですよ、うん、なんだ今のは。そこでものすごく怖くなってきたんです、うん、でそのまま普通に働いて、朝になって朝勤の人が来た時にその話するわけですよ。ものすごい変なやつが来たと、深夜の2時3時に地蔵を探しに来た女がいるよってことを言ったら、それって幽霊だったんじゃないですかってその時言われたんです、うん、
え、そうかと、その発想が抜け落ちていたと思って、全く僕は幽霊だと思ってなかったんですけど、今考えたら深夜の2時3時に地蔵を探しに来る女性がいるかいないよねっていうところで、僕の中の唯一の怖い話体験なんですよ、はい、でこのお話があった時とね 1,2 年後ぐらいは時期はずれるんですけれども、その場所の近くに実はですね古墳がいろいろありまして、うん、その古墳というのが発掘されてた時期だったんですよ。でそれ世田谷区の管轄だったんですけど、いくつも古墳が発見されたんだけど、住民は文化財として残しておきたい、だけど区としてはいや必要ないでしょって言って、15あったうちの12ぐらいが壊されてしまったんですね、はいはいはい、だからその壊された時期とちょっと被ってるというか近いので、もしかしたらあの時古墳で眠っていた何者かが現れて、なんかコンビニに来てってもよく分かんないですけど、その辺の街をうろうろしていたんじゃないかっていう雨にまつわるお話、雨が降ると僕はこの話を思い出します。はい、なんかお地蔵様っていうとね、子供の守り神みたいなイメージもあったりしますけど、何か子供を亡くしてしまったお母さんが探してるのかなとかね、そんな風にも思ったり今聞いて感じちゃいましたね。だからやっぱりこういう時ってよく幽霊の服装とかって記憶に残らない、はいはいはい、言うじゃないですか、あの時どんな服着てたんだろうって、本当にまさにその通りで全く思い当たらないんですよ。全裸ではもちろんなかったし、何かをまとっていたし、だけど濡れてることと髪の毛が目の前にバーって下がってるインパクトがすごすぎて思い寄らなかったですけど、どっちだったんだろうって思っちゃいますね。どっちにしても怖いんですけど、やっぱこうね、25万人ですか、25万から27万人ぐらい僕はレジを打ったことがあります。はい、すごい、ね、いろんな方ね、はい、いらっしゃったでしょうけども、さあ次行きましょうか、はいはい、風流だなっていうところで、よさめの山道、これね、はい、聞いてみたいな、私でございます。はい、これ吉人さんという男性から聞いたんですけど、佐賀県と福岡県の県境あたりで林業についていた方なんですね。でその林業会社の社長が吉人さんにある時、このうちの会社で持ってる山に入って本榊を取ってきてくれたらバイト代を別に出すよっていうふうに言った。で本榊っていうのはよくこう神主さんがね、はいはい、振ったり、あと神棚に飾ったりね、する神道でよく使う、うん、榊でもあれ本榊って今貴重なんですって。ですごく高い。でしかも野生の自生してる本榊のいいのっていうのは大変高く取引できるけど山奥に生えてるんです。だから普段山仕事してない人だとなかなか取りに行くことができない。で吉人さん慣れてたんで、ありがとうございます、早速やらせてもらいますよって言って、ただし社長が業務時間外にお願いしたいということだったんです、うん、分かった分かったってことで業務時間外に取りに行くことをした。取りに行ってだんだん慣れてきたわけです。で慣れてきたら、まあ、だんだん舐めてきて、まあ、夜中でもいいかと、うん、でまあ、お酒さえ入ってなかったら車転がしていかないとダメなん でシラフだったらいつでもできるってことで、まあ、しょっちゅうやっていていいバイト代になった。でそれがある時すごい雨が降ってる日だったんです、うん、で雨が降ってんだけど、いいやと、今日行っちゃおうと、ちょうど今いい感じに榊が伸びてる頃だから今日も行こうと思って、で山道にこう登っていくわけです。で会社の車転がしていく。でそれでそろそろこの辺で止めようってとこになって、そしたらすごい土砂降りになっちゃった。ものすごい雨だけど、まあ、慣れた道だしいつもやってる仕事だからってね、カッパ着てこう行くわけです、道具持って。で山に入って榊を、ますます雨が激しくなってきて、もう目も開けられないぐらいになってきた。あ、これはまずいなと、これはまずい、遭難してもいけないっていうんで、うん、まあ、戻ることにした。でそこそこもう榊も取れたんで、まあいいやって、車のとこ戻って、もうガンガン雨降ってる中車にこの榊を積んで、でさあじゃあ戻ろうと思って運転席の方に引っ掛けた時、山の上の方から女が歩いてきた、うん、あれ人だと思って雨の中こう目を凝らしてみると、女なんですよ。髪の長い女がまさにこうボタボタと水を垂らして、ワンピースを着て裸足で、両手にサンダルを持って、他にはバッグも何も持ってないんです。ふらふらっと歩いてくる。で時計をふっと見たらもう夜中の2時なんですよ。え、これはまずいぞと、これはもう、ね、事件の匂いがするじゃないですか、うんうんうん、これは大変だ、大丈夫ですかって声をかけた。そしたら女の姿がパッと消えた。ザーッと雨が降ってて、うわなんだ今の、え、あの、探してもいないんです、うん、やばいと思って車に乗って、でこう山道降りてった。で麓に着いたら雨が上がったんです。
でそこに駐車場があるんで車止めてちょっと駐車場にある自販機でコーヒーかなんか買って飲もうと思って、いやさっきのあれやっぱり幽霊だよな、消えたもんなと思いながらこう自販機で缶コーヒー買ってでブルッと開けてごっこって飲み始めたら後ろからありがとうございましたって女の声でお礼言われてはっって振り返ったら誰もいないで、うわーと思って翌日会社で社長昨日ってこういう出来事ありましたって話したら師匠がああそう雨の日はねやめた方がいいよって言われて、うん、えなんか知ってですか、いやなんかね雨の時ねなんかあったみたいでねあそこでなんか変死体見つかったことあるんだよね確か女性だって言ってたかなって聞いて早く言ってくださいよって思ってそれから雨の日はもうそこには入らないとこんなお話聞きました。うんありがとうございましたってお礼言ってきたわけですよね、うん、そうだからきっとあの大丈夫ですかって声かけてもらったのが嬉しかったんじゃないですか。実際には雨の日何らかの事件に巻き込まれてとぼとぼと山道をこう下っていくときに足を滑らしたかそれとも何かの気温の迷いで、まあ、身投げしちゃったか知りませんがお亡くなりになられちゃった方だったんでしょうね。でもその時もし誰かいて大丈夫ですかしっかりしてくださいって助けてくれたら助かる命だったのかもしれない。でもやっぱり未だに雨の日だけ、まあ、姿を現すというか、まあ、見える人がいるという話なんですね、もしその変死体っていうのが何かしらの事件性があるものだったとしたら犯人探しててでも下山できなくて車に乗れて降ろしてくれてありがとうございますとかだったら怖いですよね。運んでくれて、じゃあ次からは駐車場に現れることに、ね、そうそうね、ちょっと駐車場に現れることになってたりして、またこの話長くなりそうです。長くても表現がおかしいよりこう表現が言い方がおかしいですよ、より、ね、情報が厚みを増してね、重厚感がね、重厚感、これでもだいぶ短くしたんですよ。いやわかります、最初さすっごい早口で話されてるからもうすごい気を使っていただいてたなと思ってて、はい、すみません本当いつも通りで、はい、ね、分かりました。いや本当に響さんはずっとね長いとか言わずにずっと重厚感、重厚感さすが響さんありがとうございます、素晴らしいお話でした。さあじゃあ、はい、どうでしょう次ね、そこそ響さん気になるやつあります？ちょっと気になったのがこの警告っていう、うん、なんか雨にまつわる なんだろうなとちょっと気にはなりましたけど、これ僕なんですけど警告、これ実体験なんですよ。車の免許を取り立ての時に、うん、まあ、車で僕神奈川で住んでたんですけど、ドライブ行くのって大抵湘南方面なんですよ。で湘南方面に行く時って、横浜の人たちって絶対に通るトンネルあるんですよ、うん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 、小坪トンネル、うん、で小坪トンネルはもう心霊スポットでも有名なんですけど、もう通り道なんでその地元の人、僕ら横浜のやつらも含めてそんなに別に気にしてないスポットなんですけど、まあ、地元だから一回このトンネルちょっと見とこうっていうことになって降りたんですよ。で降りて、この小坪トンネルの上に原っぱがあるんですよね、階段登ってって、で原っぱがあって、でその上に火葬場があると言われてて噂では、で、そこ行ってみようっていうことになって車降りて、で4人で行ったんですけど、車降りてその上に行く階段を登ってったら雨降るんですよ。そこそこの強さの雨が、うわ雨や戻ろうっつって車戻るんですよ。やむんですよ。もう一回行こう、もう一回行くんですよ、うん、また降るんですよ。でうわこれもう来んなって言われてないみたいな僕は言うわけですよ、うん、いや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 、これは逆に行こうみたいなノリになってきて、でもう一回行くんですね。そしたら今度は強い雨は降ってこなかったんですよ。だからこの原っぱを抜けてもう一段階上に行ける階段のところをこう登っていけたんですね、うん、で、2人は先に先頭バッて行ってて、で僕がいてちょっと後ろにもう1人がいたんですけど、こう階段を登ってって、おいあんま先行くなよみたいなこと言った瞬間に僕からドーンって押されたんですよ、でドーンって押されて、で下から来てるやつが見てると急に僕の動きがこう上に登ろうとしてるのにガーンって押されたからくるってなったんですね。だからその動き見て、いやお前それ前から押されてる動きやんってなって、
いやそうやなみたいになって、うわ怖え逃げろって言って逃げたんです、車の方に。で逃げろって大声出したから上にいたやつもバーって走ってくるんですけど、この逃げてる時にまたバーって雨降ってきたんですよ。で車戻って、ちょっと俺押されたからもう怖い怖い怖い、もうコンビニ逃げようって言って、で車でコンビニ逃げて、でいやマジで怖かった俺上から押されてんだよっつって気づいたんですよみんな。え、うん、3回雨濡れてるはずじゃないですか、はい、みんな濡れてないんですよ。あで、ええ濡れてないよって、うん、はええみたいになって、車出て車見たら車全然濡れてないんですよ。4人経験してるんですよ僕入れて。何それ。だからこれは警告だったのか何なのか分かんないけど、まあ、警告と捉えてます。でも雨降ってないってことでしょ。そしたら降ってないんですよ、うんうん、濡れてないんですもんだって。うわ、雨のようなものだったのか。いやいやいや多分雨に見せてるんでしょ。 雨に見せてるっていうことだから、多分4人が4人とも雨って認識してるわけなんで、だからこれはまあ警告なんじゃないかっていう、この仲間内では。すごい。でも雨の幻覚なわけですね。感触とか音とか、はいはい、雨そのもの。そうですそうです。あと記憶だ、その瞬間その雨が降ってる、降ってたみたいな次元に飛ばされてて、で雨を経験したようなんだけど実は雨降ってないっていう、なんかとか、どう印象、なんかちょっとおかしなところに連れてかれてますよね、うん、そうですね。もう一段階ありそうじゃないですか。そのノブさんが突き飛ばされたからまだみんなで引き返したからいいけど、うんうんうん、その、うん、それがなければもっと登っちゃってた可能性がある。その雨で警告してるのに、うん、じゃあその次はこれってなって、今誰か押さなかったぐらいで、なんかそのみんなが危ない危ないとかならないでまだ行こう行こうとかってなってたら、もう本当にもしかしたら今いないかもしれないですよね。そうかそうか、うん、突き飛ばすのさらに上ってことですね。そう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 、ね、だからもう来んなって言ってるじゃんっていう、もう最終警告だったのかもしれないですね。ね、そうですよね。雨って良くないんですか、どうなんですかね。なんかいろんな捉え方あるじゃないですか、恵みの雨だって言うし、やっぱその雨の日に何かが現れるとか、まあ、その現れるものそのものにも原因があるのかもしれないですけど、この受け手側というか、やっぱ雨の状態でやっぱり何かこうそういう感覚がこう鋭くなるのか、見やすくなるのか分かんないですけど、そういう可能性もあるかなと。今1個思い出した。なんか前階段書いててずっと書いてたんですよ。で雨がすごい降ってて、で一人でずっと書いてて、あ書き終わったと思って、書き終わったからうちの旦那に連絡して、今書き終わってもう時間できたから一緒にご飯食べる、うんって、でもすごい雨降ってるよねって旦那に言ったら、え何言ってんの、降ってないよえって言われて、うん、でえ降ってるじゃない、すごいザーって窓に雨がバタバタ当たってるし、降ってるよ、土砂降りじゃないって言ったら、降ってないよ、えあんたどこいるのって、うちのすぐ近所行ったんですよ。えって言って、嘘って言いながら外に出たら降ってないんです。私のマンションの部屋だけが雨が降ってるような気がしたんですよ私は。でさっきのノブさんのと同じで、でも本当は降ってなくて、降ってない、もう道路もカラッカラ乾いてて、どういうこと、だから階段書いてる間は降ってると思ってた。集中したい時に雨音を聞く人とか、はい、プレイリストであったりとかあるのと同じで、多分そのザーって音って多分ある一定の情報が遮断されて逆に研ぎ澄まされる状況にあるのかなというか、あれ人間って実際にも科学的に言われてるらしいんですけど、あの雨の日に経験した出来事の方が覚えてられるんですって。歌であるじゃないですか、思い出はいつの日も雨って言うけど、あれって本当にあることで、雨降った日だから、例えばその受験勉強でも雨降った日に記憶もの歴史とかやるとよりなんか覚えてられるって。へー、そうなんですね。なんかね、いろいろ調べていくと、その人間がその狩猟してた時代の時とかのところに遡るらしいんですけど、晴れた日にもちろん猟行くじゃないですか、うん、雨の日にいろいろこう傾向と対策じゃないけどいろいろ考えたりしてたっていうのが、そこが関係するのかなって思いますけど、雨の日の方がだから考え事をするとか物を書くとか集中力が増すので、なんか向いてるらしいですよ。面白いですね、うん、なんか雨ってその今話してありますけど、そのねロケで街ロケしようって言って、その外出たらもうザーって降ってきちゃって、やばいこれどうしましょうかねって言ったら、あのその時にキックっていうね芸人ね、はい、いて、僕雨やませますよって急に言って、空に向かってストップザレインストップザレインって急にやりだしたんですよ。何やってんのと思ったら、何年かぶり の, あの東京に氷が降ってきたんですよね。びっくりしちゃって、どういうことなのかな、
逆にカメラあったでしょって言ってました。いや今日だからもう余計機材も壊れちゃうしみたいな。天がムカついたんじゃないか。ムカついた。確かに。やるかそんなの。まああいつ天だけじゃなくていろんなやつムカつかせる。そういうのにつなげるつもりじゃなかったですけどね。可愛い後輩でもあるんですよね。もう一個ぐらい行きたいんで、うん、ちょっと初音ちゃん、うん、なんか。もう一番怖そうな豪雨の墓地。豪雨だ。豪雨だ。そう、もう絶対怖い。いやこれ僕なんですけど、これ私の知り合いで、清水さんという男性から聞いたんですよ。でこの清水さんが、大昔ですね、小学校の時に、まあ、東京にお住まいだったんですけど、アイスホッケーの、まあ、スポーツ教室に通ってたんです。家から距離が遠かったんで、まあ、親に車で送り迎えをしてもらってたんですよ。である時ですね、まあ、そのスポーツ教室終わって、まあ、親が迎えに来て、で車に乗って帰り道を車で走ってたんです。で途中ですね、まあ、東京都内にある非常に大きな墓地があるんですよね。でその墓地の真ん中を車が走れる道路がある、はい、でそこを走ってたんですけど、その日めちゃくちゃ豪雨だったんですよ、はい、すごい雨、もうザーって降ってる中、車でその墓地を走ってたんです。で運転席にお父さん、助手席にお母さんがいて、後部座席に清水さんが一人座ってたんですよね。でしばらくその墓地の中走ってたらですね、正面見ると道路脇に女性が立ってるんですよ。で傘も差してないんです。長い髪 で白装束のような白っぽい服を着てる。でその中立ってて、何してるんだろうって気になったんですよ。そしたら助手席に座ってるお母さんがバックミラー手をかけてスッと角度変えて、お母さんの目があった。そしたらお母さんがですね、いるよねって言ったんですよ。で実はこの清水さんのお母さんっていうのは昔からちょっと霊感があって、うん、何か、あそこに不思議なものがいるよって言われてたんですけど、清水さんは若干半信半疑ではあったんです。ただそんなお母さんがいるよねって言うんですよね。で正面見るとその女がいる。え、もしかしてあれ生きてる人じゃないかもって思ったら、めちゃくちゃ怖かったんですよ、うん、でも車は相変わらず前に進みますからね。で女がだんだん近づいてくるわけです。でその横をスッと通り過ぎた時に、清水さん、まあ、やっぱまず見ちゃうわけですよね。見てたらその女、もう豪雨の中下向いて長い髪を垂らして立ってる。めちゃくちゃ怖くなって、うわこれ絶対生きてる人じゃないって思って、慌てて目をそらしたんですよね。そしたらもうその女、助手席に座ってたらしいんですよ。不思議なのは、あのその女、あんなに雨の中立ってたはずなのに一切濡れてなかったらしいです。でも思わず清水さん絶句したら、お母さんがその運転してるお父さんに、早く出して、スピード出してって言うんですよ。でその墓地の中突き入って、そしたらお母さんがそこのコンビニに止めてで止まった時に、恐る恐る見たらもうその女はいなかったらしいです、うん、でそれ以来雨の日は多少遠回りでもそのルートは通らないようにしたという話を聞かせてもらいましたね、うん、濡れてなかったんだ。いや、コンビニで降りたのかな、わ、うん、さっきの自分移動してたから、そう言ってました。そうなんだ。あ、今めっちゃ足したような感じ聞こえますけど。確かに僕は出してました、ね、めちゃくちゃ足してるって言いました、ね、採用したみたいな感じ。でもやっぱそのお母さんは霊感強いんで、あのこのままだと家に連れて帰っちゃうから、どこかで降ろさなきゃっていうふうに判断したって言ってましたね。肩たがいみたいな感じです、ね、あ、まあまあそうですね、こう一旦直接帰らずに、そうそう、一旦場所にお墓参りしたりどっか行った時に直接家に帰らずに寄り道して帰るて、ね、ワンクッションみたいな、ワンクッション見て帰る。でもそれ都内の有名なね、でかい墓地って話ありましたけど、あそこで着物姿のなんか幽霊見たみたいな、なんかその目撃情報が結構あって、なんか真っ白な、なんかこう下向いてなんかトボトボ歩いててみたいな、あれ絶対幽霊だよねって情報がちょっと一時期増えたんですけど、あの川名真理子さんだったっていう話ありましたよね。はい、はい、あのそれこそ雨の日に乗車拒否に会いましたから。幽霊と、幽霊と思ってた。マジで、あの幽霊騒動があったの、その張本人なんですよ。いや、うちすぐ近所なんですよ。うちすぐ近所で、西麻布で飲んでた時に、あの墓地の中通って家に帰ったりするわけですよ。で雨降っちゃったんで、タクシー来たから乗ろうと思って、あ、タクシーって思ったらビャーってすごいスピード出した。暗がりで、ね、マリコさん、お着物姿じゃないですか。まあ、一見ね、見えそう。見えそう。の感じだとね、一回の仕事終わりに、はい、僕あの、ね、車であの送らせていただいたことあるんですよ。はいはいはい、一応なんかあのバンみたいなのが車じゃないですか。はい、
で、あの後ろ席に座っていただいて、はい、で着きましたって言ってこう席開けて、はい、で、からマリコさんがこの格好で降りてきたら、あの、はい、みんなあの旗から見たらあのスナックのママさんの出勤に見えたすごいお前来ましたよこの格好で出てくるとやっぱりあの車からね、はい、皆さんね、何か不思議なものを見た時にはそれは川名マリコさんですどんなマリコさんすいません本当にというわけで以上初耳井戸端会議でした。初耳怪談イベント開催決定。今年は初の大阪開催。ここでしか聞けない裏初耳怪談、テレビでも YouTube でも聞けないヤバい話が続々登場。最近出てきた人なんて番組レギュラー陣に加え豪華ゲストも緊急参戦。さらに番組史上最大の重大発表も。今年は大阪でおののけ。7月の15日が海の日ということで、うん、テーマ海で本日は参りたいと思います。野村さんね、まあ、階段で海って結構ね多いですもんね。そうですね、なんかもうねお盆の時に海行ってダメとかね、こう、うん、やってはいけないこともいろいろあったりするんで、多いかと思います。いびきさん海は今回ねたくさんあったんじゃないですか。いやそうですね、だから迷いますよね。で特に夏休み前の時期でもありますし、楽しい場所でもあるんですけど、ちょっと表情変えると怖いっていう、非常にいろんなこう角度の話があるんじゃないかなと、はい、監督今回これだけね話ずらーっと、はい、各自でね持ち寄りましたんで、なんか気になるテーマとかタイトルありましたらちょっと監督なんかちょっと一発目僕が選ぶ選んでいただいていいですか。気になるのはなんか怪談っぽくないタイトルで気になるのがテトラポットかな。これどうなった。僕すみません僕なんです。じゃあなんで変えるんだよ。やだ。ごめんなさい。早い。さすが。なんで嫌なんだよ。早い突っ込みだ。完全のお腹の間なんで。そうですね。普通に言っちゃいました。いやさすがだなと思う。こんなに早く突っ込んでくれるスタッフさんいないので。やっぱ気持ちいいですね。まだですかね。テトラポットの。まだですか。まだですか。なんとかボケの今後処理をここでしてたんですよ。わかりました。はい、お願いいたします。テトラポット、はい、僕なんですけども、これね10年ぐらい前に聞いた話になるんで、まあ、そのあたりの話なんですけども、はい、タックの、ね、地元福岡の話なんですよ、はい、あの福岡市の方にですね、そこそ海辺、まあ、海多いじゃないですか、の海岸沿いでそのね、ところちょっと歩いて石段を、まあ、かなり100段ぐらいこう登った上に、まあ、ポツンとこう、まあ、いい雰囲気の神社があるんですね、はい、海辺で石段登った上にこう神社があって、まあ、ここがね非常にこう御利益があるなんてことで、その地元の番組でそのプロデューサーさんから話聞いたんですけども、50代のプロデューサーさん男性の方があのロケをすることになったんですよ。でタレントさん用でロケするっていう前日にあのロケ班に行ったんですね、まあ、ある意味下見ですけども、うん、そのプロデューサーさんと担当ディレクターの、まあ、3、40代の男性の方で若い男性2人 AD さん、はい、で4人であの下見行ったんですって。でまあロケ班って言ってもまあねあの狭い場所なんですぐ終わって夕方だったんですけども、じゃあ帰ろうかなんて言ったら、その担当ディレクターさんが真面目な方で、ちょっとあのこの辺どんな地形か見ときたいんで、僕あの海の方一回降りてちょっとしばらく見てきますんで、皆さんちょっと撤収の方やっといてもらえますかなんて言われて、あ分かった、仕事熱心だねなんて言いながら、こうプロデューサーさんと AD さん2人3人で残って、まあ、車にこういろいろ荷物積んで、でディレクターさんは石段降りてだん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 とこう海の方行ったらしいんですよ。で、まあ、すぐ終わっちゃって車で待ってたら全然帰ってこないんですって。で30分経っても帰ってこないから、さすがに遅いよな。で暗くなってきちゃって、でもう真っ暗だ、えちょっと向かい行くと思ったら石段のからひょこっと現れたらしいんですよ、うん、でこっちにこうトボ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 って歩いてくるんですけど、なんか様子おかしいんです。あいつ靴片方脱げてないかって言って、あの片方靴履いてるんですけどもう片方裸足でひょこひょこ歩いてくるんです。あいつ海に落ちちゃったのかな、うん、でどんどん近づいてくるんで、おいおいって返事はしないですけど、見たらなんかずっとニヤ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 なんか笑ってるんです。あなんか落ちちゃって照れてんのかなと思ったら、笑ってんじゃなくてなんか泣いてるらしいんですよ、なんか、うん、みたいな、なんか涙ボロボロ流してるらしくって、うん、おいどうしたってよくわからない感じになってて、なんかこうあっちあっちってこう指さす、でもなんか何も答えてくれないから、とりあえずその AD さん一人つけてプロデューサーさんとそのもう一人の若い AD さん男性の2人でちょっと見に行ってみようってことになったらしいんですよ、懐中電灯を持って。で石段降りたら普通にこう海岸があって、でなんか一応
ロケハンだったんでこうデジカメがあったんで写真とかカシャカシャ撮りながら行ったらしいんですけど、砂浜歩いてたら明らかに奥の方が霊感ない2人でもなんかあそこどんよりしてるよねって空間があるらしいんです。でそこ何かっていうと、まあ、そのテトラポッドがバーってこうたくさんこう、まあ、積んである波消しブロックがたくさんある場所だったらしいんですね。あそこ気持ち悪いよね。そうですね、じゃあちょっと一応写真撮ってみようかってこうパッと向けた瞬間にその AD さんなんですけど、わあどうした、いや今こう向けた瞬間顔認証がババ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 ってもう画面いっぱいにすごい数映ったんですよみたいな。何これ、ここ何なの何なので、懐中電灯照らしたらなんか形が均一じゃないんです、なんか変な形のなんかいろんな形の岩みたいなとこできてて、なんか記号とか書いてあるぞ、これなんだ、ただそれがあの漢字で墓石だったんですよ全部。でこれあの実際新聞にも載ってる話なんですけど、今墓石の不法投棄っていうのが問題になってるらしいんですよね。よくあるのが山の中とかもあるんですが、まあ、その海とかで波消しブロックの代わりにその墓石をっていうその罰当たりなことをしてることが結構あるみたいで、まあ、結構というか、まあ、そこは実際にあって、まあ、新聞でもちょっとね今問題になってるって紹介されたんですけど、墓石ってね、まあ、そんなねこう大事なものをそういうに使われてるので、そこ一帯がちょっと良くない場所になってるんじゃないか。で実際今これ10年以上前の話していましたけど、おかしくなってしまったディレクターさん、いまだにね仕事復帰できてないんですよ。まあ、その不法投棄は良くないことなんですけど、ただ廃棄するにも大変だし、少しでも役に立つなら波消しにっていう思いもあったんですかね。その辺もこう微妙じゃないですか、人の気持ちが どう作用してるのかっていうのにしても罰当たりですよね。そうです、怖いですね。新聞であの写真付きでなんか記事が載ってて、やっぱびっくりしましたね、その写真から見るその光景っていうのも、もう無縁さんってことですよね。もうおそらく引き取り手がないからっていうので海に返すっていうような気持ちだったんですか。でもやっぱ実際そこを開発しようなんていう時に、無縁のそういうお墓ってやっぱちょっとこうどうしようか、この石をどうしようかっていうのは結構毎回処理には困っているらしいっていう社会問題あるらしいですけどね。その石だけじゃなくその下にお骨もあるわけですよね。そうなんですよね。それも一緒になのか、お骨も捨ててなければ顔認証出なかったかもしれない、ね、分からないですけど、そのまんま行ってそうな感じはなくしますよ ね、 ちょっとね、やっぱ顔認証ですから本当なんかそこにそこの、ね、皆さんがまだちょっといらっしゃるのかなっていう感じもしてしまうような話でしたけど、ちょっと次僕行ってもいいですか、何か気になるタイトルあったら。はいどうぞ、はい、そうです、独特のリズムなんですかどうしよう、テトラポッド面白そうじゃないですか。面白そう、面白そうですね。テトラポッド面白そう、これも一応も僕じゃあぜひ、本当になんでテイク2やらせたのこれ全く同じ話したら面白いなやっぱ監督からテイク2出されたらさっきの NG だったんだなって思ったマジで、あさっきのダメだったんだと思ってもう一回しっかり話そうとしてますけど監督ギャグ怖いんだよ監督ギャグ、監督ギャグギャグなんすかね、なんだかよくわかんないし、あのねやっぱり怖いのを作る人ほどやっぱ実はお笑い好きって、ね、それ表裏一体ってありますもんね、はい、じゃあどうすかね、なんか海の鳴き声、海が鳴くって何なんだろうなってちょっと気になったんで、これ僕ですね、タック、はい、これ僕の実体験なんですけど、これも10年前ぐらいの話で、僕は学生の時ですね、高校生の時の話で、あの僕の先輩とその先輩のお父さんの会社でプライベートビーチに行こうと、で夏年一で行ってるからよかったら行かないかって感じで先輩に誘っていただいて行く日があったんですよ。でそこが普通の海岸から、ボートとかで20分ぐらい走った先の離島がプライベートビーチになってるって言うんですよ。でそこでバーベキューとかを毎年するんだっつってすっごい楽しみで、でそこにみんなで行くんですけど、社長さんたちはクルーザーに乗っていくんですよ。で若い人たちがあの水上のバギーっていうんですかね、はい、あれに乗ってみんなで行くんですよ。ですごい気持ちいいんですよ、もう最高で。で着いて遊んでバーベキューしてたら急いで会社の社員の方がうわーっと走ってきて、
今からすごい嵐来ます、雨が降りますと、早く戻りましょうっていう感じで、こう天候が変わりますっていう、こう話が来たんですよ。だから急いで準備をしようってこう片付けの準備してたら、もうすでに雨がポツポツ降り始めたんですよね。ただここから視界が悪くなるから、また行きみたいに一斉に出るとぶつかっちゃって危ないから、1台ずつ出る、で1台が出て5分後に出る、1台が出て5分後に出る、で僕らは一番若かったっていうのもあって、じゃあ最後に出てくれっていうふうに言われて、はい、で僕たちがもう出る頃には大雨に変わってるんですよ。で海の中の大雨って想像の10倍以上何も聞こえない、何も見えないんですよ。で打ちつける音もそうですし、体がもう痛いんですね。滝行を受けてるぐらいの大雨になるんですよ。でこんな短時間で天候って変わるのかって、ただまあ僕もまだその時若いですから、これやばいっすねなんて言いながらも、まあ、直線でこう戻って行ってたんですよ。ただ途中でもっと雨が強くなって、その音がもう地鳴りのように変わり始めて、うん、海がうーんみたいな音になるんですよ。でただなんかあまりにもそのうーんがこう体に伝わってくるぐらい揺れてるんですよ。だからこの音なんですかね、何この音なんですかね、一回止まりましょう、ぐーって止めたら、もう目の前10メーター先ぐらいからめちゃくちゃ大きな船がうーんって来てたんですよ。で僕らそれに気づかずにそのまま向かってて、相手も見えてなかったんですよ。だからもしあの時止まらずに突っ込んでたら、そのまま船にぶつかってるんですよ。だからまあ、これからの時期海で遊ぶっていうこと増えると思うんですけど、あの天気予報っていうのは絶対に見てくださいっていう、ね、ちょっとリアリティのある話でした。怖い。そんな目の前に大きな船が通ってることすら見えないし、はい、音も聞こえないぐらいなんですね。全く見えないです。これも経験した人だと分からないですもんね。すごい怖かったです。うわ、でもなんか変だなっていうことに気づいた。そうです、なんかさっきまで音だけだったので振動まで来るなって僕思ったんですよ。後ろにいてエンジン音だけじゃない、なんかこれなんだっていう、すっごい嫌な予感がして、うん、聞こえない見えないだけど振動とかも自分で感じるぐらい敏感にはなってるんですよね、きっとね。そうですね、見えない聞こえないだから。その後、まあ、無事着いたんですよ。で陸着いた頃に雨はちょっと止んでて少しで、ただ先輩がちょっとこうちょっとカッコつけた感じで、まあ、こういうことがあったよみたいなのを自分の親父に話して、もうちょっと死ぬとこだったわみたいなことを言ったら、お父さんめちゃくちゃ怒って、これでもかってぐらい殴り始めてお父さんが一番怖かった、血の海でした海の話な、泣き声も聞こえたっていう感じですかね。うめき声みたいな。うめき声。はい、血の海の泣き声と海の泣き声。血の海の泣き声って話でした。血の海の泣き声って話ですよ、ね。はい。そう、あんな、まあ、この我が子を思ってたか愛なんでしょうけどね。まあそれはそうです。っていう、そんな恐れなって言っただろうが。怖い。無事で帰ってきた息子をって思った。確かに。僕は何も言えないですから。確かに気まずいよね。どうしようと思って。こういう階段もありなんですね。こうですね、やっぱり、まあ、だってゾッとする話だって、響さんが途中ゾッとしすぎてずっと怖いこの体勢でずっとフリーズしてましたもんね。怖いですよ。それこそね、よく昔話とかだったらね、海の荒れた日に外に出るなとかありますけど、ねうん、全然現代の、ねうんそね、こんなシチュエーションでもそんな、はい、本当に今まさに死にかけたっていう、こういうね怖い話、ゾッとする話っていうのもね、ただ怖いじゃなくて、なんか皆さんもちょっとこうね、ああ気をつけなきゃいけないんだなっていうふうにまあ捉えていただけるといいかなって思います。階段もね、うん、ちょっといいですね。続いてどうしましょうか、タックさん決めていいですか。はい、僕なんか魚取り気になるなと思ってたんですけど、魚取りってあったんですかね。魚どなたですか。僕です。うわ魚取り、わって変えましょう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 。しかしいやテトラポットって思ってた。なんで魚取りとテトラポットずっと同じ話やんですか。ねうわ当てられるんですね。当てられるんですよ。だって出していただいたんですね。お忙しい中ありがとうございます。いや魚取り、あまあ、皆さんみたいなおしゃべりのプロじゃないので、なかなか難しいだろうなと思いながら、ちゃんと失敗したら NG 出しますんで、こっち積極的にお願いします。急にマウント取り出してください。なんかわざとらしく怖がられるのも嫌だし、ね、一応カウント出しましょうか、こっちから。うわなんかいろんな仕返しされてる。すいません、もう話しやすい感じでお願いします。はいはい、魚ですね、大学で一緒になった友達から聞いた話なんですけど、その友達が海行こうぜとかって海に
行こうとか海へ遊ぼうとするとなんか乗り気じゃないんですよいつも。でなんでだろうってみんなで聞くんですけどなんか一個に答えようとしないって感じがあって、でもあいつ海の近くの海沿いの出身のはずだっていう話は友達とはしてたんですね。で二人きりになった時に僕はどうしても気になったんで、二人きりになった時に何かあんのっていう、何か嫌な思い出とかあんのって聞いたら、いや実はって話だしって聞いた話なんですけど、うん、で彼やっぱり海の近く住んでたんで子供の時から海沿いでもう歩いて行ける距離で、で友達仲間でもあの網でこう魚取ったりいろんな遊びをしながらもだんだんこう小学校高学年になると森、うん、森を使ってこう魚を刺して捕まえる取るっていうのを慣れてきて、で彼はもう近所で一番うまかったらしいんですよ。で友達集まって海で遊ぼうってなった時に、まあ、自分得意なの分かってるから、じゃあこれで誰が一番多くの魚をたくさん捕まえられるか競争しようぜって、で周りの友達はこいつ自分が得意だからってってちょっとまあ分かってるけどっていうノリでこうやってたら、やっぱ自分が一番多く取れるからだんだん調子に乗ってきて、でやっぱり俺が一番だっていうか、だから一匹も取れてないやつもいて、でちょっとバカにする感じで、もう一番でかいのやるよみたいな感じ言ったらふてくされちゃって、でもう何にも言わないでもうふてくされてブイッとして帰っちゃったらしいんですよ。で周りの友達もなんとなく雰囲気悪くなって、であやべえと思ったんだけど、みんななんかふてくされてもういいよ今日やめようぜって帰って行っちゃったから、なんかむしゃくしゃして、どうせお前ら下手だから俺より上手くなれねえからだろって、そんなだから俺に勝てねえんだよみたいなことちょっとこう言っちゃったらしいんですよ。悪態ついちゃったんですね。悪態ついちゃって、で自分としてはうわしまったって思いながらもう一人きり残されちゃって、つまんないですよねやっぱり。でむしゃくしゃしてどうしようと思ってたら、さっきその友達にあげようとしてバンって跳ねられた、一番大きいのやるよって言って手払われた魚がまだこうちょっと泳いでるのが見えたらしいで、こいつのせいでみたいになんかこう八つ当たりなんですけど、イライラしてそいつをこうもう一回こう突き刺しちゃおうと思ってガンガンやってたら激痛が走ってっていうの自分の足刺しちゃったらしい。でもうバッチャン倒れて、で起き上がろうにももう痛みで立てない。そんなに。で岩場たとかこう辿っていこうとするけど、服 T シャツかなんか着てるとはいえガリガリ流されるし痛いじゃないですか。でもう立てなくなっちゃって、そのままだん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 こう日も夕方暮れかけてきて、沖の方にこうだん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 やっぱ流されてるの分かって、怖いし痛いし自分の多分自分の血の匂いしてくるし、でこうってやりながらもうバシャバシャ顔かかるじゃないですか。で海の近く住んでるからこう目塩水に触れてはいけないと思って目つむったり開けたりしながらこうジャバジャバ息をしてるんですけど、やばいやばいこのままじゃやばい落ち着かなきゃと思ってたら、ジャブジャブってこう砂浜の方から歩いてくる誰かがこう海の中入ってくる音がしたんで、あよかったと思って助けてくれ、ちょっと助けてくれって声かけるんですけど何にも答えないで近くに来るんですけど、森でなんか刺してるんですよ周りを。でえちょなんだこいつやばいと思って、もしかしたらさっき怒って帰った友達がなんかこう動けない自分を見つけてやり返しに来たんじゃないかと思って、ごめんごめんさっき悪かったって言いながら、なんとかこう顔を波から上げて謝ろうとしたら、こうやってやってるのが自分だったんですって。でジャバってなって、その後は意識が飛んじゃってて、気がついたら近くの近所の診療所で両親がこう心配そうに見てたらしいんですけど、だから夢かどうかわからないけれども、あれは何だったんだろうっていう話で、それ以来彼は海好きだったはずなのに近づかなくなったらしいですね。めちゃくちゃ臨場感と怖い。だお化けかどうかわかんないですけどね。いやでもやっぱりそのさっきまで自分がねもうね傷ついた魚をねもうねこうやろうとしてたっていう、その魚側に自分がされてしまってたっていう、そうかそういう考え方もあるんですね、と思いましたか。そうですよね、血流してるし、そう全く同じ状況ですよね。なんか教訓めいた話になっちゃいましたね。確かに
でもあの森でこう魚つくのってやっぱ僕もその学生の時田舎ね、友達の田舎とかでやるんですけど、やっぱ むやみな殺生じゃないですか。海って神様いるから、なんかその仕返しめいたことをされるんじゃないかなって僕思ってたことがあって、一回その魚をねこうついて、であのこう手でやるパターンじゃなくてゴムをここに挟んで、はい、でこうプイッてやってビュンって離したら勢いよくズンって魚に刺さるって。で岩場のその海潜って岩場のこの穴のところに魚が逃げ込んだんで、そこに刺したんですよ。そしたら長いのがブワーってきて、何と思ったらウツボやったんですよ。怖っ。たまたま俺縦にしてたんですよこの森を、そしたらここにウツボがこう来たんです。この森のところにウツボの歯がグーってなって捨てて逃げれたんですよ。怖っ。俺だからそれ以来もうめちゃくちゃ怖くて、海の中でそういうことするの。海のギャングですもんね。海のギャングなんで、多分これたまたまラッキーで、これなかったら僕多分行かれてるんですよ。だいたい釣りで調子乗ってるやつに釣り針って刺さりません。あるあるかもしれない。一番お調子者で何の感謝もしてないやつが刺さるで、抜けなくなっちゃってみたいな、一番落ち込んじゃってみたいな。すっげー元気だったやつがこうちょっとこの辺血まみれになるそうそうそうありますよね。まさかみたいな、これ言ってるわみたいな。もう大変なことになるからね。そうなんですよね。切ってさ、取ってそうなんですよ、あと縫うっていう。そうなんですよ。釣り竿も釣りあるわよ。釣りあるわ。釣りの話しましょう。急に島田さんの話し出した途端に。ちょっと俺が乗った瞬間にピシャッと見落としたんですよ。ここから使われます。ただでさえ最近あいつ様子おかしいなって言われてる。言われてんね。言われてるんですか。お話の臨死体験した方。はい、その病院で目覚めたというじゃないですか、はい、ああいうふうに臨死体験された方って自分を見てる人多かったりするんですよ。あの心肺が停止して戻った方、まあ、一度死ぬなんて言われますけど、あの瞬間に見てる夢の中で苦しんでる自分を見てる姿とか、自分を見たっていう経験談多いんで、もしかしたら直前の記憶の森とその臨死体験が合わさってそういう夢を見た可能性もあるなと思いました ね、 ね、やっぱりその、ね、体外離脱もね、やっぱりこう上から自分を見下ろせるような感じもありますから、まあ、体と魂がちょっとこう離れてたのかもしれないとかっていう感じなんですかね。でその釣り竿がね、あの前に行くんですか。戻すしてもどうしても話したテトラポットの話すいませんでした。本当にあの、はい、次へって出てますね。次へって出てますね。魚取り話していただきました、はい、じゃあもう監督に次の、じゃあ、ここは可愛らしげなけどきっと怖い話、子供会での海水浴、はい、千佳さん、この話もだいぶ前の出来事で、今50代の女性が小学校3年生の時のことなんですよ、だいぶ昔、40年ぐらい前、そうですね、40数年前の話になるんですけど、で彼女が一番楽しみにしていたのが夏の海水浴なんですね、で大人たちは、まあ、その当時現地に着いたら浜辺でこうお酒飲んだりとかバーベキューやったりして、で子供たちご飯食べ終わってお腹いっぱいになったらまだ遊び足りなくって、いろいろこうビーチラックやったりとかいろいろやってるんですけれども、中学生とか高校生のお兄ちゃんお姉ちゃんたちが向こうの方まで泳ぎの得意な子たちだけで泳ぎに行こうよってことになって、でこの体験者の女性も泳ぎが割と得意だったんですね、小学校3年生だったんですけど、私もついていくというのでみんなについて、それこそテトラポットの方まで泳いでいくことにしたんですね。でその泳いでいく途中で他にも子どもたちがいろいろ遊んでいる中、ゴーグルつけて海の中をこう観察してる男の子がいて、だいたい同じくらいの年の男の子がいて、何が見えるんだろうと思って途中で何やってるの、何が見えるのって言って、もその男の子夢中でこう泳ぎながら中見ていて、でそのうちにもうみんなどんどん遠く離れていくんで、あ向こうも行きたいし中も見たいしっていうので、あでも遅れちゃうからじゃあねまた後で遊ぼうねって声をかけてテトラポットの方まで泳いで行ったんですよ。でしばらくこう体が冷えてきたんで、温まってから戻ろうかなんて話をしていると誰かに呼ばれたような気がするんですよ。ねえねえって近くで誰かに呼ばれた気がしてパッと顔上げても近くに誰もいないんですね。あれ今私のこと誰か呼んだって言っても
いや呼んでないよ、すごい至近距離で誰かがねえねえって言ったなと気になってパッと沖の方を見たら、さっきあの浜の近くにいたあのゴーグルつけて中見ていた男の子が結構流されてきてるんですよ。あの子大丈夫かな、ちょっと心配だから私見てくるよって言ってザブーンって入ってその男の子のところまで泳いでってガシッと捕まえて大丈夫って言うんですけど、その子夢中で中観察してるんですね。いや危ないからさ浜の方戻ろうよ、ここ足つかないからさって声かけながらこう海水パンツのゴムのあたりぐっと掴んで、ほらほら立ち泳ぎしながら向こう行こうよって言っても全然言うこと聞かない中見てるんですよ。でそのうちに心配したお兄ちゃんがこうこっちに来て、どうしたのその子大丈夫って、いやもう全然なんか流されてっちゃうからさ浜の方まで連れてってあげようよって、どうしようか大人呼んだ方がいいかなって2人でこうパンツを押さえながら、どうしようどうしようって立ち泳ぎしながらどうしようどうしようって言ってると、突然その男の子のこう体がズンと下に一瞬沈むんですね。でえお兄ちゃん今なんか引っ張った、いやいやこの子大丈夫かな、そうだよねズンってまた下の方に引っ張られる感触があって、なんだろう気になってゴーグルつけてバチャンと海の中顔突っ込んだら、男の子の足のあたり黒い何かがぐるぐる回ってるんですね。なんか黒いものがぐるぐる回ってるような気がして、これなんだろうなって見てたらそれがくるーんと回って、それとバチッと目が合うんですよ。若い男の人がその男の子の足元あたりにこうぐっと抱きついて、男の子のことをうーっと中に下ろそうとしてる、引きずり込もうとしてるようなそんな具合だったんですね。それを見てもうすぐザバッとかけて、あダメだこの子もう連れてかれたって、ってつぶやいて、連れてかれたお兄ちゃんもうこの子ダメだって、でもう助けてくださいって浜の方に助けてください大声で叫んだら、海の家のご亭主が船を出してくれて、でそのまま浜の方に戻ったんですね。でしばらく経ってからそのご亭主から電話がかかってきて、実はあの君たちがその助けてくれたあの男の子なんだけど、君たちと同じように数日前に海水浴に来ていた行方不明になった男の子だったんだっていうことだったんですね。でも何日もこう3日4日探したんですけども、見つからなくて、あもうちょっと無理だろうなと言っていた矢先のことだったんです。でも沖の方までその潮の満ち引きで流されてきて、また押し戻されてっていうのを繰り返して、で多分探してほしかったのか、だいぶ離れた場所からねえねえって助けを求めてたっていうこと、彼女にどうしても自分の体を見つけてほしくって声かけたんじゃないかっていうことだったんですね。でなぜそのあ連れて行かれたって思ったかっていうと、実は彼女もっと幼い頃同じ海で同じ目に遭ってるんです。その時自分が溺れかかったことがあったんですね、でその時に海の中にザブーンって引きずり込まれた時にパッと見たら若い男が自分の足にしがみついてたんです。その人と全く同じ人だったって、それではもうこの子はダメだったんだなっていうのが分かったと、まあ、そんな泳いでたと思ってた男の子はもうもうすでに亡くなられてた、うん、っていうことなんですね。行方不明になってたことだった、うん、まあ、話をしてくださった女性の方が自分もその謎の存在に引き込まれそうになってた、でその存在がずっとそこにはその存在がいるわけですね。そこからもうあの泳ぎの練習をしたと、溺れかかった時にこれじゃダメだっていうのでそれで得意になったっていうことでした。結構じゃその場所ではその後もというかそういった事故って多い場所なんですか、ね、釣り人が割と近くでその亡くなる方が多いってその方おっしゃってましたね、ね、あの監督その海の階段だってやっぱこう、ね、はい、亡くなった方もこうもがいて苦しんでるからやっぱり藁にもすがる思いでぐっとこうね、はい、で足引っ張られるんだとかそれで溺れてしまうみたいな階段もありますけどね。なんかその同じ男っていうのが嫌ですね。ディスマンってあるじゃないですか、あ同じ顔の夢に出てくるって、ね、なんかあれ本当じゃなかったとかいろんな逸話ありますけど、なんかああいう怖さも入ってくる海の階段だなと思って。
本当皆さん海のね、夏遊ぶ方ね、気をつけていただきたいですね。というわけで以上初耳井戸端会議でした。